ああ、裏口を閉めるのを忘れた。永遠の慈しみによって、私はあなたを憐れんだ、とあなたの救い主である主はイザヤ書54章8節で言われます。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日の短い読書からどんな教訓が得られるでしょうか？罪を犯したとき、私たちは罪悪感を継続する扉を閉じることができますが、どうすればよいでしょうか？慈悲深い神の前で間違いと罪を認め、神の許しを受け入れることによって、イザヤ書54章7から10節。1ヨハネ1節9。または、誰かと誤解がある場合でも、イライラして私たちを毒にするのではなく、過去のすべての失敗や失望の扉を閉じましょう。御父は、ご父に仕え、他の人の喜びを求める私たちの心と動機をご覧になっています。私たちが御父に満足されるまで、お父が私たちの人生に触れてくださるよう祈ります。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を、この時代の美しい家族、ケシやバハテラカ氏に同行して、次の称賛を伝えるために招待します。あなたに私は祈り、お願いします。あなたの愛の手を私に差し伸べてください。いつもそばにいてくれると知っているから、ああ、なんてことだ、聞いてください。あなたに祈ります。あなたの力を与え、示してください。しっかりして信仰を強めてください。私をあなたの忠実な僕にしてください。生きていけるように、いつもあなたのそばに、わかっているから、確かにわかっているから、ああ、神様、この世にどんなことがあっても、主よ、あなたなしでは、すべてが無意味になってしまいますが、ああ、なんてことだ、聞いてください。あなたに祈ります。キリストに従う者として、私たちは今日の読書から得た教訓から知恵を引き出す必要があります。私たちは罪を犯すとき、過去の罪悪感や罪悪感、2024年以降、進行中の罪悪感に対して裏口を閉めることを忘れがちです。慈悲深い神の前で自分の間違いと罪を直ちに認め、許しを受けましょう。イザヤ書54章7から10節。ヨハネ第1節9節。また、誰かと誤解がある場合は、イライラして気分を害するのではなく、すぐにその人のところに行き、問題を正すべきです。マタイ18節15節。自分のすべての失敗や失敗については扉を閉めましょう。過去の失望を忘れて、すぐに前に進みましょう。必要であれば、私たちが最初に謝罪します。アーメン。今日のインスピレーション。未来を楽しむためには、過去に対するキリストの許しを受け入れてください。Kepadamu ku berdoa dan ku pinta, ulurkanlah tangan kasih-Mu padaku, karena ku tahu Kau selalu di sisiku. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Berikanlah dan tunjukkan kuasa-Mu. Tabahkanlah dan kuatkanlah imanku. Jadikanlah aku ini hamba setiamu, agar dapat aku hidup selalu di sisimu. Karena ku tak